せっかく注文住宅を建てたのに、住んでから後悔するような間取りにはしたくないですよね。しかし話題になっていたり、あって当たり前と思っていたりする間取りの中には、住む人によって使いにくいものもあるため、十分に注意して設計することが必要です。そこで今回の動画では、これから家づくりを考えている方に向けて、注文住宅で後悔しかねない間取りを6つご紹介したいと思います。このチャンネルは、ヤマダホールディングスグループのハウスメーカー、ヤマダホームズが、注文住宅を検討している方に役立つ情報を発信しております。設立70年で築いた実績と年間2000棟を建てているノウハウで、初心者にも分かりやすく失敗しないための理想の住まい作りを解説します。注文住宅で後々後悔する間取り、1つ目は2階リビングです。2階リビングとはその名の通り、1階を車庫にしたり、店舗併用でお店にしたりなどで、1階にスペースがあまり取れない時に2階にリビングを作る間取りです。あるいは見晴らしのいい立地であることを生かし、毎日過ごす場所から見える眺めを良くしたいと2階リビングにする方もいます。2階リビングは目の前に隣家が迫っていても、同じ2階建てなら視線を上げるとすぐ空が見えるので、展望が良く日当たりも良好というメリットがあります。さらに1階リビングが人通りの多い道路に面していると、通行人の視線が気になってカーテンが閉めっぱなしになってしまうことも。そのため1階リビングよりも2階リビングの方がおすすめという場合もあるんですよ。しかし2階リビングでは当然毎日階段を上り下りすることになります。特に仕事で疲れて帰ってきた時や、買い物で荷物をたくさん持っている時に階段を上るのはなかなか大変です。そこで2階リビングにする時は、なるべく階段を上り下りしなくて済む工夫をたくさんするようにしましょう。例えば宅配ボックスを玄関脇につけて、宅急便の人が来たら家にいる時でも宅配ボックスの中に荷物を入れてもらうようにします。そして他の都合で1階に降りたついでに荷物を取るようにするのです。他にも小さくて良いので、1階にストック収納を作っておくと、まとめ買いした飲み物のような重いものを2階まで運ばなくて済みます。他にも老後を考えて、以前より値段の下がってきたホームエレベーターを新築時からつけてしまうという手もありますよ。2階リビングは階段の上り下りを少なくする工夫をすれば、もっと快適な住まいにできます。ぜひハウスメーカーと協力しながら、さまざまな工夫を取り入れたプランニングをしてみましょう。注文住宅で後々後悔する間取り、2つ目はスキップフロアです。スキップフロアとは、1つの階に高さの違うフロアを作ったり、1階と2階の間に中2階を設けたりする間取りです。家の有効面積を増やすことができて、さらに高さを上げたフロアの下を収納にできるなど、家の中をより広く効率的に使えるメリットがあります。しかし一方で、小さな階段が増えるため、家の中の移動が疲れる、掃除がしにくいという声も聞かれます。こうした後悔を防ぐには、あまりフロアを細かく分けすぎないプランにするのがおすすめです。上がるフロアは1つか2つ程度にして、階段は緩やかに作るようにすると、家の中の移動が楽になりますよ。スキップフロアはデザインに変化も生まれるため、ついあちこちに作りたくなります。しかしあまり作りすぎると階段が増えてしまい、移動がしにくくなるだけでなく、実際に使える面積が減ってしまいます。スキップフロアの空間を有効活用できるメリットをより活かすためにも、できるだけポイントを絞って作るようにしてみましょう。注文住宅で後々後悔する間取り、3つ目はロフトです。ロフトとは、本来は屋根裏になる部分を活用する間取りで、限られた家のスペースを有効に使いたいという方に人気があります。収納にしたり、お子さんの遊び場にしたり、子供部屋ならベッドスペースとして使ったりと、ロフトはその部屋の使い道をぐっと広げてくれるんですよ。ところがこのロフトには、意外と暑い、天井が低いという注意点があるので、知らずに作ってしまうとがっかりしてしまうかもしれません。暖かい空気は上に上がる性質があるので、ロフトに熱気がこもって暑苦しくなってしまうことがあります。またロフトは上にある屋根までしか高さが取れないので、天井が低めになるのが一般的です。大人は中腰で歩くようになり、ワークスペースのように日常的に使う空間にすると結構疲れてしまう方もいます。そのためロフトは暑さ対策として、窓や換気扇をつけることも検討するようにしましょう。また使い道は、たまにしか出し入れしない収納にしたり、背の低いお子さん用にしたりすると、天井の低さがそれほど気になりません。ロフトは注意点をしっかり理解して、より快適に使えるように設計するようにしましょう。注文住宅で後々後悔する間取り、4つ目は小さなバルコニーです。バルコニーは家の2階や3階に張り出して作る屋外スペースで、
特に小さめのバルコニーは主に洗濯物を干す場所として作られてきました。あるのが当たり前と思われてきたこのバルコニーですが、実はしっかり使い道を考えて作らないと後悔してしまう可能性があるんです。今は共働きのお宅も増え、遅い時間に家に帰ってから洗濯をして家の中で干すという方も増えています。そのためバルコニーがあっても徐々に使わなくなり、お金をかけて作ったけど無駄だったということになりかねません。こうした後悔をしないためにはバルコニーを作っても本当に使うかどうか設計段階でよく考えておくことが大切です。洗濯物を家の中に干すのは時間を気にしなくていい他に、雨でも大丈夫といったメリットもあり、換気システムがしっかりした家ならとても便利な方法です。あるいは洗濯物は衣類乾燥機で乾かしてしまうお宅もバルコニーを使う機会は少ないかもしれませんね。よく考えた結果、バルコニーを使うことがあまりないようなら、思い切って作らずに部屋干しスペースにコストをかけるのも一つの考え方でしょう。もちろん洗濯を干す以外に広く作って植木鉢などを置く、テーブルと椅子を出してお茶を飲むといった使い方をするならバルコニーは必要です。もしバルコニーが洗濯物を干すだけの使い方になりそうなら、その他の洗濯物を乾かす方法も十分検討してから作るかどうか決めるようにしてみてください。注文住宅で後々後悔する間取りの5つ目は勝手口です。勝手口はキッチンに作る出入り口のドアで、すぐ外に家庭用のダストボックスを置けばゴミをこまめに外へ出すことができます。また勝手口を出た先に駐車場があれば、買い物をしてきた食料品などをすぐにキッチンに入れられ、外に物置があれば家の中で使わない荷物などを手早くしまえます。ところがこの勝手口はだんだん使わなくなった、つけなくてもよかったという意見を SNS などで目にすることがあるんですね。これはダストボックスや駐車場へ行くには玄関を通った方が近いという配置プランにした時に起きてしまいます。確かにそういった配置では勝手口をだんだんと使わなくなってしまうかもしれません。しかも勝手口は外から見にくい場所になることも多く、泥棒の侵入口になってしまう可能性もあるんです。せっかく勝手口を作っても使わなければ防犯面でのデメリットになってしまいますよね。こうした失敗をしないためには、キッチンからダストボックスや駐車場、物置などへの動線をイメージして設計することが大切です。せっかく勝手口を作っても無駄にならないよう、生活したら実際に出入りするかを十分に考えて、つけるかどうか判断するようにしましょう。注文住宅で後々後悔する間取りの6つ目は、吊り戸棚です。吊り戸棚とはキッチン本体の上に天井から吊り下げる形で取り付ける収納のことです。キッチン上の空間を有効利用できて、しかもキッチンで料理をしながらさっと手を伸ばして食器を取ることができます。一見便利そうに見える吊り戸棚ですが、実は女性には届きにくい、頭のすぐ上にあって圧迫感があるといった注意点があります。こうしたデメリットを知らずに吊り戸棚を作ってしまうと後悔してしまうかもしれません。そこで収納を増やしたいときは、食器棚を充実させたり、パントリーをつけたりと他の方法もじっくり検討することをお勧めします。もちろん料理をしながらすぐ取れるという点では吊り戸棚が有利ですが、食器棚やパントリーなら女性でも取りやすく、圧迫感が出てしまうことも防げます。さらに吊り戸棚がいらなければ、そのスペースに横スリット窓をつけることで明るく開放的なキッチンにすることができますよ。ただそれでも吊り戸棚があった方がやっぱり便利なのでは、吊り戸棚の圧迫感ってどれくらいだろうと迷ってしまう方もいるかもしれませんね。そんな時はハウスメーカーのモデルルームなどで実物のキッチンをご覧になってみてはいかがでしょうか。実際に見て吊り戸棚でも食器が取りやすそう、見た目もそれほど気にならないという方は、もちろん吊り戸棚を採用しても OK です。住宅設備や間取りは図面やネットの画像だけでなく、やはり実物を確かめるのが後悔を防ぐ一番の対策と言えそうです。今回は注文住宅で後々後悔する間取り6選として、1、2階リビング、2、スキップフロア、3、ロフト、4、バルコニー、5、勝手口、6、釣り戸棚をご紹介しました。住まいの間取りや住宅設備の中には一見便利そうに見えても人によっては使いにくいものもあります。実際につけたらどう使うかイメージしながら検討すると、住んでみてからこうしておけばよかったという後悔を防げます。ただ今まで経験したことがないものだと、立ててみたらどんな使い方をするのか想像するのが難しい場合も多いでしょう。
そんな時はぜひモデルルームに足を運んでいただき、実際のお使い勝手を確かめてみてはいかがでしょうか。最後までご覧いただきありがとうございます。全国にあるヤマダホームズの展示場では、さまざまな間取りや住宅設備などを見て触れて感じていただくことができます。家づくりに役立つたくさんの体験ができますので、概要欄のリンクからお近くの展示場を探していただき、ぜひ足を運んでみてください。